今日は、老子の第1部第11章ですね、はい、こちらトルストイ監修老子道徳経と、あとはドリアン助川さん詩人ですねが書かれた、うん、バカボンのパパと読む老子から、うん、この第11章だけを取り上げて、うんうん、ちょっと感じたいんですよ、うんうん、しみじみしたい、うん、と思っております。ではトルストイ監修の老子道徳経、うん、こちらですね、30本の矢、この矢とはスポークですね、はいはい、30本の矢が古式、古式というのは馬車のハブみたいなもの、うん、と思ってください。30本の矢が古式に連結している。だがそれらの矢が初期の目的に不十分ならば別の目的に使える。粘土から自家製の器が作られる。粘土が周知の目的に不十分であれば別の目的に役立つ。枠と戸を結び合わせながら家を整えていく。枠と戸がそのために不十分ならばそれらによって生活用具を作れる。このことから明らかなように、物は一つの目的にかなわなければそれを別の目的に使える、はい、これがちょっと面白いのが、うん、ドリアン助川さんが、はい、老子を、はい、まあ漢文じゃないですか、うん、それを開いたものをドリアン助川さんがどう訳したか、うん、30本の矢が古式に集まる、うん、その無の空間があって車輪の動きがある、うん、粘土をこねて器を作る、うん、その無の空間に器の働きがある、うん、戸や窓の穴を開けて部屋を作る、うん、その無の空間に部屋の働きがある、うん、つまり形あるものが利益をもたらすのは何もないことの働きのせいなのだ、はい、全く違うんですね。それが多分原文っぽいですよね。多分こっちが、うん、そうなんですよ。そのまま日本語にしたみたいな、漢文をそのまま訳したのが、うんうん、ドリアン助川さんのやつなんですけど、うん、今ここに挙げてるこのトルストイ監修の老子道徳経は、はい、なんて言うんでしょう、僕初めこの、はい、初めに入ったのがこの老子道徳経なので、はい、この第11章を読むと、うん、なんて言うんだろう、まあ働きがあって、うん、その働きのままに働ける人は、うん、ちゃんとそこで働くし、うん、もしかそこのために作られても、うん、そこで働けなかったとしても別の目的に使えるじゃん、うん、っていう、うん、なんて言うんだろう、この人ってさ、うん、働きに出て、うん、仕事の出来不出来で成績がつけられて、うん、俺ってダメだって思い、うん、鬱になったりするじゃないですか、はい、そんなことになる必要全くないよって、うん、っていう歌だと思ったんですね、はい、この第11章、うんうんうん、この老子道徳経トルストイ監修のものを見ると、はい、まあ、トルストイというのはロシアの文豪で多分1900年前後に活躍した人なので、多分そのなんて言うんでしょう、貧の貧しい暮らしの中で、この手をガサガサにしながら働いた人たちがですね、これをこう訳したんだなと思ったんですね。ただこの老子のものを見ると、はい、まあ、ドリアン助川さんのやつ、うん、無と空の話、はい、でこの空から有が生まれるみたいな、うんうん、その老子がずっと言ってきたようなものの発展のもので、うん、まあ、老子っぽいですね。老子っぽいですよね、はい、で僕はこれを見ると、うん、この、トルストイ監修のものの方が、うん、現代社会にあってはですね、うん、僕でもいいんだねって。多分でも同じことじゃないですかね。それ僕の中では一緒にならなかったんですよ今。要はこう価値観を人間が決めてる的なとこですよね。自然に考えればこれはこれの目的のためにって考えるからその目的に限定されてしまうけど、そんな概念さえなければ何にでも使えるよみたいな。体調は何だろう、このなんていう人の見方、はい、僕の中では、うん、このドリアン助川さんのやつと、うんうん、こっちのトルストイのやつはですね、うんうん、もう全くなんていうんだろう、訳し方が別で、はいはい、言ってることも別なので、うん、一緒ではなかったんですね、はい、ここで突き詰めていくと、うんうん、円も直線も一緒って言うじゃないですか、はい、要は円もどんどん大きくしていくと、はい、もう少しの部分取り上げると全部直線になるみたいな、はいはいはい、
多分物理的には違うんですけどね、物理学的にはっていう、なんていうの、はい、でもそう円と直線って違うじゃん、うん、だから別なんだよ、うん、って感じなんですけど、うん、同じように感じましたか。同じように、まあ、なんかこれを分かりやすくしたのがそれかなみたいな、言うと思うとか言うとなんかもう何言ってるか分かりづらいじゃないですか、はいはい、うん、をよりもっと分かりやすくしたのがこのトルストイとか、まあ、そういう役なんだろうな、はい、要はどうその現代に老子を分かりやすく、分かりやすくするかっていう意味で、じゃあバカボンのパパ、はいはい、バカボンのパパはですね、自動車のタイヤは30本のスポークがタイヤの軸に集まってそれで丸くなっているのだ、スポークで支えている何もない空間があるからこそタイヤはタイヤの働きをするのだ、バカボンが粘土をこねてどんぶりを作る時も一緒なのだ、何もない空間があるからこそどんぶりはどんぶりの働きをするのだ、戸や窓の穴を開けて部屋を作る時も同じなのだ、何もない空間があるからこそ部屋は部屋の働きをするのだ、タイヤとかどんぶりとか部屋とかそういう形あるものがあるからバカボンとかはじめちゃんとかママは暮らしていけるのだ、そのタイヤとかどんぶりとか部屋とか形のあるものは何もない空間があるから使えるのだ、これでいいのだ。はい、バカボンぐらいまでこうやって開いてくれると、あのさっこのトルストイとちょっとつながってきますね、はい、要は役に立たないものなんて何もない、うん、全部が使えるし、うん、要は目的なんてなくても、うん、あ目的があってもなくても、うん、何にでも何にでも、まあスポーク棒なわけじゃないですか。はい、あスポークで使えばスポークだけど別で使えば違うものになるし、この竹とんぼにもなるし、うん、みたいな、うん、でスポークに価値があるように思われるけどそれ以外のものも全部あってスポークに価値があるわけで、優しいと老子優しい、うん、っていう話じゃないですか。スポークだけ一本あっても何の役にも立たない、はい、けどいろんなものがあるからこう車輪にもなるしみたいな、もう、うん、生きていきましょう、うん、生きていきましょう、はい、そうなんですよ、うん、あの会社でね、うん、なんかその判断されたってね、うん、そんなの知らねえですよね、はい、俺の価値は俺が決めるですよね、うん、違うのかな、まあ、それはそれで価値があるって話ですよね多分。会社は会社でいいですよただそこで価値がないって言われたとしても、うん、お前にそんなの言われたくないねって、うん、っていうとこですかね、うん。